いーの時の発音をうの形ですると喉の奥が開きやすいそうです。例えば、あいうえお、あいではなく、あいうえお。あと喉に力を入れないってよく言うんですけど、力を入れないことは絶対無理だって言ってました。で、入れていいのはここの部分は力が入ってもいいけど、こことかここに力が入っちゃうとダメだっていうことで、こういう筋が立ってるのはいけないってことだと思います。多分こういう流れ。